はいどうも皆さんご機嫌いかがでしょうか。ゲームがあるからギリ生きてる山ちゃんと申します。今回は Steam で2022年2月下旬リリース予定の面白そうな作品を紹介します。2月下旬は大注目作品エルデンリングが登場します。私のチャンネルでは今後発売予定の新作ゲームやセール情報などを簡単にわかりやすく紹介しております。この動画が少しでもあなたのお役に立ったら幸いです。高評価ボタンとチャンネル登録で応援お願いいたします。それでは日本語対応の作品から見ていきましょう。まずはじめに四つ女神再会。2022年2月16日リリース予定日本語対応の作品です。フォロワー数は91人。ストーリー重視の和製長編ノベルアドベンチャー。もともとは2016年にスマホアプリとして配信された四つ女神のリメイク作品です。物語の舞台は主人公佐原舞の父親の実家である四つ村。古くから村で信仰されている四つ女神という謎の存在の真実と相良家の過去にまつわる物語が展開していきます。周囲の人に見えないものが見えたり聞こえたりする特異体質の舞は突然目の前に現れた2人の子供に導かれ四つ女神神社に迷い込んでしまうといった内容。選択肢や使用するアイテムによって物語の結末が変化するマルチエンディングシステム。よく練られたストーリーに程よい難易度の謎解き、先の気になる展開に適度なゲームボリュームなど良作のアドベンチャーゲームです。ノーマル四つ女神はスマホアプリで無料で遊ぶことができますが、本作四つ女神再会ではフルボイスや新規スチール、追加ストーリーでより濃密になった世界観を楽しむことができます。四つ女神再会は2022年2月16日リリース予定日本語対応の作品です。ニンバスインフィニティ。2022年2月16日リリース予定日本語対応の作品です。フォロワー数は1560人。荒廃した世界を舞台としたハイスピードメカアクション。2017年にリリースされた非常に好評なプロジェクトニンバスの後継作品。物語の舞台は前作の21年後、西暦2100年の地球。埼玉県に住むごく普通の高校生岩田太陽は宇宙独立運動の混乱に巻き込まれ、バトルフレームと呼ばれる人型汎用兵器のパイロットとして戦地に赴くことになるといった内容。ハイスピードで展開される空中戦は迫り来るミサイルと銃弾をかいくぐり、次々と立ちふさがる敵を倒していくスピード感は爽快。銃やミサイルによる遠隔攻撃か、ブレードや格闘を使った近接攻撃か、異なる性能の武器や装備を使い分け、自分だけの戦術や戦闘スタイルで任務をこなしていきます。戦闘では正しく敵をエイムすることで銃器の射撃精度が増したりと、プレイヤースキルがやや強めな印象です。ニンバスインフィニティは2022年2月16日リリース予定日本語対応の作品です。ネクロトピア。2022年2月23日リリース予定日本語対応の作品です。フォロワー数は38人。継ぎはぎ探索アクション。人と獣を縫い合わせて作られた継ぎはぎの怪物。嵐の夜に落雷で目覚め、自分は何者なのか、なぜ作られたのか、その答えを求め自らを作った創造主を探す物語。継ぎはぎである主人公の怪物はフィールド上に落ちているアイテムや敵の武器を奪い自分の腕に縫い付け、モンスターが徘徊する地下洞窟や墓地といったエリアを進んでいきます。武器として使うことのできるアイテムの種類も多く、それぞれにアクションや特殊効果もあるようです。手書き風のグラフィックで描かれるダークファンタジーな継ぎはぎ探索アクション。ネクロトピアは2022年2月23日リリース予定日本語対応の作品です。マーサーイ Z。2022年2月24日リリース予定日本語対応の作品です。フォロワー数は5210人。妹の死の真相を暴くサイコロジカルホラー。舞台となるのは1944年のイタリア・トスカーナ州。第二次世界大戦において連合軍とドイツ軍の戦いが激しさを増す中、一人の女性の水死体が発見される。何者かに惨殺されたとみられるものの、死の真相は謎めいた伝承によって覆い隠され、さらには戦争の恐怖も近づいています。亡くなった彼女の双子の姉は喪失感から来る心の傷を一人で抱え込んでしまいます。ゲームは一人称視点で双子の姉を操作して妹の死の真相を解き明かしていくといった内容。事実を追求する若い女性の目を通して触れるべきではなかった真実が明らかになっていく。
マーサーイズ Z は2022年2月24日リリース予定日本語対応の作品です。エルデンリング2022年2月25日リリース予定日本語対応の作品です。フォロワー数は32万8000人。ダークソウルシリーズを手掛けたフロムソフトウェアの期待のアクション RPG。神たる女王マリカの祝福を失い、狭間の地を追い出され汗人と呼ばれた人々。しかしエルデンリングが砕けたことにより汗人にも再び祝福が宿り始めた。本作の主人公は汗人となって狭間の地を追放された人々の子孫。再び祝福を宿ったことにより、かつて追放された狭間の地の王となるべく冒険の旅に出るといった物語。戦闘は短剣、体剣、刀、槍、斧など多数の武器を使った近接攻撃と、弓や魔法といった遠距離攻撃、100種類以上の戦技と呼ばれる特殊技や共に戦ってくれる霊体を召喚したりと、かなりやりごたえのある戦闘が展開。ステルスプレイや馬に乗った騎乗戦も楽しめるみたいです。また放浪騎士、戦士、盗賊といった素性と呼ばれるキャラクターの特徴を選択できたり、キャラメイクや育成ビルドなどオリジナルなキャラを育てていくこともできそうです。さらに最大4人でのマルチプレイ対応なので、広大なオープンフィールドを仲間と共に冒険するのはかなり楽しいのではないでしょうか。エルデンリングは2022年2月25日リリース予定日本語対応の作品です。大クリーチャー2022年2月25日リリース予定日本語対応の作品です。フォロワー数は119人。ダークファンタジーな弾幕アクションアドベンチャー。フランケンシュタインの怪物をモチーフにした本作。人間に追われた名もなき怪物がたった一つの願いを叶えるため未知なる塔に登る物語。塔には様々な秘密が隠され、謎めいた人たちが住み、さらには未知のモンスターが徘徊しています。塔で起こる数々の困難を乗り越え、忘れ去られた名もなき怪物の記憶と真実に少しずつ近づいていく。怪物の願いとは一体何なのか。大クリーチャーは2022年2月25日リリース予定日本語対応の作品です。ソフィーのアトリエ不思議な夢の錬金術師2022年2月25日リリース予定日本語対応の作品です。フォロワー数は3250人。錬金術師をテーマとした RPG アトリエシリーズの最新作。前作では主人公のソフィーと錬金術を記したおばあちゃんの古い本プラフトと共に失った錬金術の記憶プラフタの記憶を取り戻す物語が展開。本作では故郷キルヘンメルを離れ旅をする主人公のソフィーと相棒のプラフタが体験した冒険譚の一つ無限世界エルデビーゲを舞台に描かれます。突如現れた不思議な渦に吸い込まれた2人は無限世界エルデビーゲで離れ離れになってしまいます。プラフタを探すソフィーは町外れにアトリエを構えているプラフタという錬金術師がいるという情報を頼りにアトリエへ向かいますが、そこにはソフィーの知らないプラフタと名乗る女性がいるだけでした。一体この世界は何なのか、プラフタはどこへ行ってしまったのか。前作と同様に RPG 素材探索錬金調合と素晴らしい物語、それらの要素がうまく絡み合いバランスの取れたゲーム作りでカジュアルに遊べる印象がします。ソフィーのアトリエ2不思議な夢の錬金術師は2022年2月25日リリース予定日本語対応の作品です。はい、ここからは日本語未対応の作品の紹介です。フーズライダー2022年2月リリース予定日本語未対応の作品です。フォロワー数は400人。表情を操作して物語を進めるアドベンチャー。主人公は学生のウィリアム。学校では同じ学校の生徒ターニャ・ケネディが行方不明になった事件が話題となっており、ターニャ・ケネディが行方不明になる前に主人公ウィリアムの家から出てくるところを別の生徒が目撃していた。この物語はターニャ・ケネディの最後の目撃者という立場に置かれた主人公ウィリアムの目線を通して友人や警察との会話の選択肢を選ぶ代わりに表情で答えることにより物語が変化し、結末は15種類のマルチエンディングシステム。ターニャ・ケネディは無事なのか、ウィリアムは事件に関わっているのか、ライラとは一体誰なのか。体験版をプレイしてみた感じではドット絵風のグラフィックが独特すぎてオブジェクトが分かりづらい印象はあるものの、選択肢を表情で表現するシステムは斬新でユニークですが、他人の表情を作るのはとても難しい、そんな作品です。
ウーズライラは2022年2月リリース予定日本語未対応の作品です。トータルウォー・ウォーハンマー3。2022年2月17日リリース予定日本語未対応の作品です。フォロワー数は14万300人。ウォーハンマーシリーズ最新作。ウォーハンマーシリーズ3部作の完結編とされる本作は、これまでで最大規模のスケールで6つの派閥の戦いが描かれるとのこと。エルフの軍隊、ドラゴン、アンデッドなどファンタジー世界に登場する様々な種族からなる個性豊かな国家を率いて大陸制覇を成し遂げるのが目的です。空や大地を埋め尽くす個性豊かなユニットを指揮して剣や魔法、飛び道具を駆使した戦いを繰り広げることができ、既存の戦略が通用しないファンタジー世界特有の戦闘が展開します。キャンペーンでの協力プレイやソロプレイ、その他対戦マルチプレイなどにも対応。発売後も無料アップデートや追加アドオンの配信も予定されているとのこと。トータルウォー・ウォーハンマー3は2022年2月17日リリース予定日本語未対応の作品です。スペルマスター・ザ・サーガ。2022年2月17日リリース予定日本語未対応の作品です。フォロワー数は5200人。冒険と魔法学園建設運営を組み合わせたオープンワールド RPG。運命のいたずらで剣と魔法、そしてモンスターに満ちたファンタジー世界アリオンに異世界転生した主人公。闇の神々による災厄を止めるためにアカデミー出身の若き魔導士となって冒険の旅に出るといった物語。魔法の世界アリオンで未知の大地、古代の寺院、洞窟などを探索し多くの秘密を解き明かしていく。また古のアーティファクトを研究し様々なものが作成できるクラフト要素では呪文書もクラフトができ、個々の効果を組み合わせることでオリジナルの呪文も作成することができるみたいです。そして本作の最大の特徴は魔法学園を設立し若き魔導士を育てることで強力な仲間になってくれたりもします。シームレスにつながった広大な世界では多彩な NPC から受けるクエストも膨大にあり、その解決方法も様々で物語はプレイヤーの選択により変化していくとのこと。スペルマスター・ザ・サーガは2022年2月17日リリース予定日本語未対応の作品です。はい、今回は Steam で2022年2月下旬リリース予定の面白そうな作品を紹介していきました。私のチャンネルでは今後発売予定の新作ゲームやセール情報などを簡単にわかりやすく紹介しております。他にも PC ゲーム翻訳ツールの使い方など役立つ情報も紹介しているので参考にしていただけたらと思います。この動画が少しでもあなたのお役に立ったら幸いです。高評価ボタンとチャンネル登録で応援をお願いいたします。本日もご視聴ありがとうございました。皆さん明日の良い一日になりますように次の動画でお会いしましょう。さようなら。バイバイ。